誰かが言った言葉それすらその時は流して今になって気づいたよ欲望に負けた少年だ、yeah.ゆうりチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、ゆうりです。で今回は、実はこのコメント欄でいつもさ、どの曲歌ってほしいですかって言われた時にこのワンオクロックさんの欲望に満ちた青年団を歌ってほしいということだったので今回ね、久しぶりにこの曲をカバーしてみました。皆さんどうでしたか？楽しかったですか？お前がナンバーワンだ。よかったと思った人はチャンネル登録とグッドよろしくお願いします。先に言っといた後でもちゃんと言うから、うん、もう一回お願いしますでさ、俺ってさ、あのラッドウィンプスのニメシって曲をこうカバーした時にも言ったんだけど、ずっとアメリカのロックを聴いてた、うん、で、やっぱりその中学2年とか3年か忘れちゃった、その辺の時にこう周りはもうみんなワンオクロックかラッドウィンプスみたいな感じだったの、うん、で、こう CD 貸してくれてさ、そのワンオクロックにそこら辺からすごくかっこいいなと思って、で、ライブも一回行ったことあるし、当時すげえ仲良かった友達がいて、それからね、こうチケット取れたっていうからさ、あ、違う、チケット取れたんだけど一緒に行く友達がいないとか言うの、なんかバックレたらしいの、あ、もうそれは、そう、その友達がね、で、俺も急遽行ってさ、埼玉スーパーアリーナで、ディーパーディーパーって曲、途中だったんだけど、その曲からライブ見て、その時初めてあのタカさんの曲を聴いたんだけど、やっぱすごい声だったよ、かっこよかった、そこからはライブとか行けないんだけど、まあ、かっこいいなと思って今回ね、こうやって歌えたのが本当に嬉しいです。皆さんコメントありがとうございます。でこれからもなんか歌ってほしい曲とかあったらもうバシバシコメントに書いてほしいなって思います。でこの曲なんだけどさ、まあ、昔から結構カバーしてて、うん、そうライブとかもしてたのよ。あ、歌ってたんだ。そうそう、カバーでライブをするときはこの曲何回かやったことあって、 YouTube ではね何回かね、まあ、自分のアカウントとかじゃなくて、こう誰かわからない方がさ、俺が歌ってるのをこう YouTube に上げてくれたらね、うん、結構伸びたんだよね。もう100万再生ぐらいですよ。マジ？うん、そうそう。で、なんかやっぱりそっから知ってくれてる人もいて、やっぱり感謝でありがとうございます、歌わせてくれてでもやっぱりこの曲はさ、きっと歌詞が、まあ、いろんな思いが詰められてそうな歌詞じゃん。でもやっぱこういろいろ話を聞くじゃん、このネットとかでさ、うん、気になったらさ、この何々歌詞、うん、どういう意味なのみたいなとか調べたら一個出てくるから、本人が言ってるか分かんないからさ、こう、でもその人が思ってることを書いてるだけなんだけど、うん、でもやっぱそれ見てから歌うと、なんかなんて言うんだろうな、強い気持ちがさ、すごいあの歌詞に込められてる気がして、やっぱりこっちも歌うときにバシバシとさ、なんつうの、そうそう、気持ちが入って歌えるから、すごい歌ってても楽しいし、キーが高い曲がさ、ワンクロックと多くて、正直自分はそんな声が高くないからあんま歌えない曲が結構多いんだけど、この欲望に満ちた青年団はキーも歌いやすいし、でギターね、こう始めるっていう方にもこうそんなに難しくないコードだし、こうギターで弾き語りするって人は割とうまくいくんじゃないかなと思う。結構すぐね、短い練習、まあ練習しなきゃいけないかもしれないけど、ある程度の練習でまあ演奏ができるんじゃないかなと思うし、ただかっこよく歌うのがやっぱり難しいなと思うけど、俺もまだまだだけど、こう
アレンジをねやっぱりしたくなる。この曲もなんか結構跳ねてるじゃん、うん、じゃじゃーつっつったーつなんかやっぱここに乗るのが大事だと思って、うん、そこを意識しながら僕は歌いました。でね、これからもなんかコメント欄でなんか自分が思い入れのある曲の方がさやっぱ、うん、いっぱい来てるんだけど拾いたくはなるじゃん、うんうん、しでもたまにはねこう自分がまだ聴いたことない曲とかもおすすめしてくれる方がいるのでこうね毎日投稿だからちょっとそういう曲は練習しなきゃさ、うん、できないからちょっと今まだやったことある曲ばっかりになっちゃってるんだけどこの聴いたことない曲も今 iPhone には結構ダウンロードしてて Apple Music とかでね結構聴いて勉強してるの でギターもね寝る前とかにさ触ってさなるほどなるほどってやってるからそのね新しいまだ僕が歌ったことない曲もいつか披露できたらなと思ってます。それでは皆さん、その動画をお楽しみに毎日毎日僕の YouTube を見てくれて本当にありがとうございます。それではチャンネル登録とグッドよろしくお願いします。ちゃんと2回言っといた。ありがとうということで皆さんまた。チャンネル登録お願いします。